習チャンネル。ねえチャンネル、岡本です。関です。はい、じゃあ今回新しいゲスト岩野さんお越しいただきました。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、岩野さんといえばですね、ストックさんの中で最も雑魚と言われている岩野がいるせいで雑魚会社と言われるという、おお、風評被害の元なんですね。現況ですね。先日のフリーランスサミットでもプレゼン大会を幹部8人でやり、ダン、はいはい、トツ最下位をとのごとくこけまくっている岩野さんなんですが、はい、なぜか売上利益だけはずっと1位を取っていると。自己紹介からお願いしていいですか。大学が京大で、その後政治関連の方に興味があって、拓殖大学っていうところに大学院に行きました、でその後政治家秘書の方になる予定だったんですけど、ちょっといろいろあって、同級生から一緒に起業しようぜみたいな誘いがあって、もうそっちの方にバーンって行っちゃったと、はい、何系の会社だったんですか。ホームページ制作ですね、受託です。でそれを3年やって、その後岡本さんのところにジョインして、でその後1年、ちょうど丸1年ですかね、経つっていう感じです。いろんな案件やってるけど、代表的なので言うと、脱毛サロンクリニックの比較サイト、脱毛ラブ、三角と同時にそれ始めたから、そうです、そうです、まあ、ちょうど1年ぐらい。ちょうど1年ですね。4000万とか預けられて、すでに月の利益が、利益ベースで言うと、1200、300ぐらい。先月がそんぐらいだよね。そうですね、そうですね、オーナーからしたら岩野くんのフィーも払って、残るのが1200万、300万ってことでしょ。そうですね、そうですね。あと2ヶ月で回収、はい、っていう、まあ鬼のようなウェブディレクターを、やっている岩野さんなんですけど、ネットではザコザコと岩野くんの話で結構哲学的だったりとか、その考え抜いた結果の抽象論が多いから、一般的な人たちにはあんまり伝わらなくて、多分視聴者もまたよく分かんないこと言ってるって多分なるんですよ、ザコと言われると、なんでそこはマーケティングやるんだったら、バカとかザコが何を考えてどう思うのかって分かんないとダメだよねみたいな話をちょうどしたりとかね、どう思います、美咲ちゃんは。私も分かってもらえてありがたいなっていつも思ってる。分かってもらえてありがたいな。私も一緒だから、何言ってるかよく分かんないって言われるから、一緒や一緒やわ。なんかやだ、どうしよう。でもそのソックさんで関わってるフリーランスで多分もう100人近くになるんだけど、その中でずっと何ヶ月も連続1位なの、岩野くんが成績がね、だから日本でも多分トップクラスに稼いでるし、そうなんですね、結果も全部出してるから、実際正社員で働かずに今まで来たわけだと思うんですけど、どうなんですかそういうキャリアって。保証がほぼない状態でやってるっていう中でどうでした。スキル的にももう何もないんで、最初とかってライティングの案件とか受けてない、僕の武器ってもうそれしかないと、1本5000円とかのやつを10本くださいみたいな感じで平気で受けてたし、京大卒なのに末端業務から始めてコンサルまでレイヤーを上げてきたって結構貴重なケースで、一般的には東大京大の人ってコンサルファームとかからキラキラな肩上げつけて俺いけるぜって言って、いざ現場とか独立したら実力がなくて苦戦するみたいな人が多い中で、矢野くんの場合ってこうやってきてるから、まあもう圧倒的に現場経験がすごい叩き上げの感じですよね。そうですね、ちょっとマインド違うなみたいな、わかるのはすごい感じる機会が多くなってきました。すげえわかる。コンサルファーム出身の人って、もちろん全員じゃないけど、なんか大枠の机上の空論はすごい上手いんだけど、ほぼ意味なくてそれって、要はもう目の前の何でもいい、なんかこの消しゴム1個を100円じゃなくて150円でどうやって売るかみたいな、そこが商売の本質なんだけど、なんか会計上はこういう風にのれんがどうたらって言ってるやつはそういう職種もあるからいいんだけど、独立するってなるとやっぱきついよね。そうですね、100万とか200万ぐらいだったら、なんかそのタイムチャージ制というか雇ってもらう形で業務委託で稼げるんだけど、その売上利益を伸ばしていくっていうそのスモールビジネスでのその結果みたいなのってやっぱ出せない人が多いよね。そうです、やっぱ叩き上げでいかにあらりを細いのもこう積んでいくかみたいな、こんな話したら美咲ちゃん分かんねえもんな。そんな顔で見られてもなんかすいません。まあそういう傾向があるから、独立するってなった時もコンサルファーム出身の人を恐れる必要ってあんまりないと、どっちかっていうと、まあ、路面店だったりとか、 なんかリサイクルショップとか、身の回りの転売とか背取りとかやってた人の方が強いよね、
稼ぐってなるとね。一回コンサル入ってもらった案件あるじゃないですか、うんうん、看護系の情報発信するメディアを作ってたんですけど、前職の会社でね。そうです、うん、で俺が独立してコンサルタントとしてプレイヤーでまだ一人でやってた時ね、うん、噛み砕いて言うと、うん、看護師が見るようなサイトを運営してて、うん、いっぱい看護師見てるんだけどお金になってないと、うん、でそのサイトは病院だったりとかに紹介をするとお金がそのサイトに入ってくるっていう仕組みだったんだね、うん、コンサル出身とかそういう綺麗な仕事をずっとしてきた人っていうのは知らない人がこうサイトに入ってきて、でそこから病院のサイトに飛んで病院で求人応募するとか、そういうのをなんかこう設計してたんだけど、まあ、まず最初売り上げ立てたいんだったら身近な看護師もガンガンそのサイトに登録させて、看護師と出会ったらそこでもはい登録して、でそのまま求人してみたいな感じで、もうなんかアナログでもいいからとにかくやった方が、せっかくこんななんか整ってるんだから状況がっていう泥臭い提案からまず入って、それで実際最初はポポッと売り上げ上がったんだけど、でもそのやり方はなんか美学に反するってなってストップが食らっちゃったと。もちろんどっちが正しいとかないんだけど、そういうなんだろう、泥臭いベンチャーマインドから上がってきた人はそうやっても売り上げあらりを作りに行くし、でもなんかこうコンサル出身の人とか大手のなんか出身の人はそういうやり方を当然やりたがらないと。でもやっぱりスタートアップの時って そんな綺麗事言ってらんないから、まずは目先のあらりを稼ぐために手段を選ばずやるとっていう、まあ、そこのビジネス感覚の違いがやっぱ岩野くんとそのコンサルタントの人たちともまだ違ったわけですね、うん、そうですね、うん、じゃあ問い合わせは LINE からお願いします。本日はここら辺でありがとうございました。お願いします。年収チャンネルでは年収ガイドブックを視聴者皆さんにプレゼントしています。随時更新中です。これはめちゃくちゃ役立つからね、見てね。先の一言、私岩野さんの雑魚さあんまりよくわかんないなって思ったんだけど、それって私も雑魚ってことだ。